Everyday moments are the important moments that connect us. キウナゴヤ。皆さんこんばんは。6月22日火曜日午後10時になりました。名古屋にあるダンサースタジオからキウナゴヤお送りいたします。あのね、王子ね、今日ね失敗しちゃってね、先ほどねちょっと腐ったねフランクフルトをねチンしたらね、お部屋の中がねとっても臭くなってね、羊たちにね白い目で見られました。滑り王子マスクマンでございます。はい、先ほど沖縄から大好きなアイスクリームが届いたので、ちょっと上機嫌な味噌煮込みスキーと、実はですねつい3時間半ぐらいかな、3時間半前なんですけど、コロナワクチン打ってきまして、今のところですね何もないんですけども、はい、ちょっとさ、あの注射を刺す時のあのググッとくる感じが嫌な気分だったダンサーズでございます。はい、こんな3人がお届けします。今日のテーマは悩み。今週のテーマは悩みです。メールアドレスは kiyu@kiyu.nagoya です。 kiyu@kiyu.nagoya です。この番組はツイキャスライブでも配信しています。ツイキャスのサイトから FM ギノワンで検索してください。またインターネットラジオ配信サイトマイチューナーラジオからも放送しています。マイチューナーラジオアプリまたはマイチューナーラジオサイトから FM ギノワンで検索してください。本日は電話のゲストコーナーがあります。本日の電話ゲストはお笑い芸人きんぴらごぼうの森光さんになります。22時12分頃からとなります。この番組は高級木材のご用命は名古屋中川名木、名誉総裁賞受賞の首里饅頭那覇首里中村製菓、フォークリフト整備塗装ができる方を絶賛募集中です。名古屋トリプルエイトザ・カバーズ絶賛発売中、大城バネサの R サプライ陸上海上輸送一貫サポート東海協和、沖縄の紅芋丸焼き誠餅店個人スポンサーさんです。真っ赤なメルセデスさん、こちらの提供でお送りいたします。はい、メールを読みたいと思います。はい、お願いします。これまだ先週のですね、ですね、自転車のね、テーマがまだ、はい、ありましたのでお読みしたいと思います。はい、お願いします。ダンサーズさん、味噌煮込みスキーさん、マスクマンさん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。おばあからもらったプライベートジェットです。ありがとうございます。ありがとうございます。竹富島を観光するにはレンタサイクルがちょうどよく楽しかったですね。しかしこれ小浜島でいいのかな、はい、小浜島です、うん、小浜島で借りたときは思いのほか島内のアップダウンが激しくて足はパンパンになり、息もゼーゼーしながら走り回った記憶がありますね。また竹富島をのんびりとサイクリングしたいですね、ということでございます。はい、確かに竹富島は平坦ですけど、はい、小浜島はちょっと私も自転車は乗ったことないんですけど、結構アップダウンあるんですね。これね、結構ねガンガン走るとね、うん、あの太ももにきますよね。うん、確かにね、うん、結構車だと気がつかないけど自転車だとサッカー気がつくときありますよね。うん、そうなんだよ、ね、あれここ意外に坂だったみたいなね、急にねペダルが重くなりましたよ ね。 ね、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。では行きますね。はい、あ、先週のテーマ自転車で来てます。はい、お三方さん、こんばんは。フルムーン新一です。こんばんは。ありがとうございます。実は私たち夫婦で自転車を7台所有しています。すごい。あら、すごい。
内訳はロードバイク4台、マウンテンバイク、BMX、ミニベロ各1台です。僕自身はもともと BMX だけの所有でしたが、妻の趣味に合わせるため1980年代のクロモリロードを購入し、昨年、義理のお父さんからイタリア車を譲り受けました。すごいですね。すごい。こんなに所有して変に思われるかもしれませんが、用途別に意外と楽しめます。皆様もぜひお試しあれって、うんうん、すごいですね、用途別っていうのが。うん、あのすごい、ちゃんとこれ全部ね、あの写真が届いてるんですけどね、はい、全部自転車なんですよ。7台すごいですね、用途別。うん、あの自転車好きな方はね、いろいろこうね、乗り分けってね、あの乗ってらっしゃる方多いもんですからね。まああの、まあ、一般的にはママチャリが一番多いのかな。そうじゃないですか。ママチャリ、うん、まあまあまあそうですね。うんうん、基本ママチャリですよね。でも今ね、やっぱりね、先週も話しましたけども、はい、あのウーバーイーツね、名前言ってますけどね、はい、ね、ちょっとこうロードサイクル車っていうんですかね。はい、うん、そうですね。そういうの、ね、乗って、配達されてる方多いもんですからね。うん、なかなかかっこいいなと思うんですけど、気をつけて皆さんね、運転してください。はい。はい、ということで、はい、まだ自転車の映像ありま す, す、ね、はい、はい、まだありますね、はい、続いてですね、はい、銭形警部からです。はい、ありがとうございます。小学生の頃、夏休みになると友達同士で行ったことのない場所に行き、自転車旅行といって遠出をしましたね。地元の首里から南部に行ったこともあれば、逆方向のヤンバルに行ったこともありますが、さすがにヤンバルまで行くとその日では帰ることはできず、翌日に帰ったことを、あ、翌日に帰った時は親に怒られましたね。はあ、それはそうですよね。ねえ、人さらいにあったと思われてるよ。今にして思えば無謀な行動をしたと思っています。お三方は自転車で遠出をしたことってありますか、ということでございますけどね。自転車でどこまで行ったんだろう。あー、でも高校生ぐらいの時はすごい自転車であちこち行ってましたね。うん、どこまで行ったかな、なんか自転車で、ちょっと名古屋のことになるんですけど、うん、まあ、自宅から大須まで行ったことあります。結構あります。結構ありますね。はい、ね、はい、でもまあやっぱりね、なんか目的があるとちょっとね、遠くまででもね、まあ高校生ぐらいの体力がありますので、はい、でなんとか頑張っていけるけどね、今はいけないよ。もう今は無理ね。もうパンパンになっちゃってさ、太ももも、ふくらはぎも。はい、ありがとうございます。はい、では今週のテーマでいきますね。はい、悩みでいきます。はい、ダンサーズさん、みそさん、滑り王子じゃないよ、滑り卵になってます。たまにいるよね。いや、これあえてだと思います。はい、ゲストのきんぴられんこん、ほら、森光くん、こんばんは。ほら、きんぴられんこんさんになってるし。ビエンデピエンデ、寝不足のシュプリームです。ありがとうございます。ありがとうございます。テーマ悩み、お金がないこと以外悩みがないのが悩みです。羨ましい、悩みがないことが悩み。うん、てか多分悩みが多すぎて感覚が麻痺しているのと、脳が勝手に自己逃避して考えないようにしているのかもしれません。強いて言うなら、スノボが大好きすぎて雪のない生活が続き、出汁を取った鰹節のようにスカスカの廃人になっています。何か楽しいことないかな。では放送を楽しみにしていますね。ありがとうございます。シュクリームさん、冬は生き生きしてたのに、うん、もう雪がなくなった途端に元気がなくなっちゃった。もうね、あの王子もそうですよね。もう今この時期はね、ネオンが光ってるとこなかなか行けないですよね。あ、そっかそっか、もうしばらくの辛抱よ。もうスカスカになってます。今スカスカだね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあもう一つ読みたいと思います。はい、はい、対名古屋チームの皆さん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。ひざまずきすぎて足首あたりにタコがあります。アレックスです。あら、まあ、いっぱい正座してそうだね。悩みは、100歳過ぎているおばあが自分の息子である私の親父と仲が悪いことですね。親父は怒鳴って話すから、おばあは顔を向けずに独り言のように親父に話しかけます。また直接親父に聞けばいいのに、他人の私を通して聞きます。毎日朝昼晩とご飯を一緒に食べている親子なのに、2人でどうにかしてほしいと思っています。
うちらの家族に降りかかってきます。ストレス溜まります。大変だ。大変だよ。大変ですね。でもね、まあ、ご家族ですからね。ねえ、ね、そうですよね。ああ、なるほど、うん。しょうがないですね。一つ屋根の下にいますからね。はい、そうだね。まあ、上手に過ごしてください。はい、ありがとうございます。CM の後はゲスト電話コーナーですね。はい、CM です。はい。建設内装材のことなら名古屋の中川名木奈良、桜、花林など各種無垢フローリング激安販売中。和室設計のサポートもいたします。電話番号名古屋 052-625-1122。 名古屋市厚田区にあるトリプル8ではフォークリフトの整備塗装ができる社員を募集中。社員料完備、引っ越し費用を最大5万円まで負担いたします。興味のある皆さん、今すぐ052-653-0071、 052-653-0071 までお電話を。中村製菓は那覇首里に創業して64年、月桃や泡盛など激戦素材で作り上げた首里饅頭とくんぴん、こだわりの琉球菓子をご賞味ください。ユーレール首里駅から徒歩3分、電話 098-884-5901。 中村製菓。大城バネサです。私の最新アルバム大城バネサザカバーズには、美空ひばりさんの一本の鉛筆から上村かなさんのトイレの神様まで全部で10曲入ってます。とっても素敵なアルバムになってますよ。ぜひ皆さん聴いてくださいね。私ども東海協和の国内物流部は、名古屋から北は北海道、南は沖縄まで最適な物流サービスを提供しております。これからも皆様の心強い物流パートナーとして、お問い合わせは電話 052-389-7817 東海協和まで。沖縄で創業60年、大人気沖縄の丸焼き、外はもっちもち、一口食べたらじゅわっと、贈り物としても大好評、日本全国お届けします。紅芋大好き。詳しくは誠もち店で検索。はい、電話ゲストコーナーでございます。はい、本日は、お笑い集団 FEC 所属の、きんぴらごぼう森光さんです。こんばんは。こんばんは、きんぴらごぼう森光です。お願いします。よろしくお願いいたします。お願いいたします。改めまして、自己紹介の方をお願いしてもよろしかったでしょうか。はい、僕はですね、沖縄でお笑い芸人やっておりまして、FEC という団体に所属してます、きんぴらごぼうっていうコンビの森光です。お願いします。よろしくお願いいたします。お願いします。実はですね、2週間前にですね、はい、相方さんのタイガー君が出たんですけども、はいはいはい、はい、最近なんか悩んでられるみたいですね。タイガが、はい、なんかそんな話聞いてますか。はい、あ、もしもし、すいません、ちょっと電話が途切れてました。あ、すいません。なんか最近ですね、はい、お悩みみたいで10円ハゲができたっていうふうに書いてあった、SNS に書いてあったんですけども、ね、なんかあったんですかね。どうなんすかね、わかんないですけど、まあ、ストレスが溜まってるんじゃないでしょうかね。タイガーに聞いてみないとわかんないですけど。ああ、そうなんですね。はい、実はちょっと以前、はい、FM ギノワンでも、今放送されています、金曜日の夜11時から、はい、何でしたっけ、キラキラお星様でしたっけ、そういう番組があったと思う。キンピラごぼうのキンキンピラピラお星様ラジオやってますけど。はい。その時に、はい、確かタイヤのお話をされてましたよね。あ、そうですね。僕、タイヤ館っていう、まあ、はい、タイヤ屋さんで働いてまして。はい。はい。タイヤについてはもう、
あの人一倍知ってますので。いやー、本当だからすごいタイヤのこと詳しいなと思って、あのあれどうしてかなと思ったらプロの方だったなと思って、すごく驚いたんですけども、はい、そうなんですよ、私もタイヤのことはあまり詳しくはないんですけども、まあそうですよね、普通タイヤのこと詳しい人なんていないですかね。いやでもやはりタイヤって車でね、あの走る止まるの重要なところものじゃないですか。はいはい。だからタイヤ自体もそのあの、あまりね、あの聞かないような、聞いたことないようなメーカーっていうのはやっぱ躊躇しちゃうんじゃないかなと思ったんですけども、そのあたりでどうなんですかね。はいはい、そうですね、あの一応やっぱりあの国産がいいとされてるんですけど、はい、はい、でまあ、いくつか理由があって、もちろん海外メーカーとかでもそのアメリカだったりとか、いろいろミシュランっていうその有名なメーカーだったりとかもありはするんですけど、はい、あのやっぱ国によってアスファルトって違うんですよ。ああそうですね、はい、はい、使ってる材料が違うので、はい、その走ってる時のそのアスファルトの熱だったりとかこう材質が違うので、それに合ったそのタイヤっていうのは、はい、日本のタイヤは日本のその道路に合ったタイヤを作ってるので、やっぱり国産の方がいいですよっていう部分もありますね。うん、ああそうなんですね。はい、やるはい、もうちょっとそのねタイヤのことがあの疎くてですね、はい、いやこれは絶対、はい、あの今度お会いした時に相談しなきゃいけないかなと思ったんですけども。そう、お近くのタイヤ屋さんに相談。でまあそのですね、ラジオちょうどですね、はい、あの隣にいるものが聞いておりましたので、はい、まあ、タイヤの話以外のことをさせていただくと思いますけども、はいはい、変わります。タイヤでも全然大丈夫。はい、こんばんは、味噌煮込みスキーです。あ、お願いします。はい、よろしくお願いいたします。はい、なんかすいません、いきなりタイヤの話をして、大事な、FEC さんの話を全然してなかったんですけれども。あ、いえいえ。僕も一瞬なんか、タイヤ館にいて問い合わせ来てるのかな。仕事みたいですよね。きんぴらごぼうさんで、はい、あの、コンビを組まれて、今何年目になりますでしょうか。ですね、はい、19の時に事務所に入ったと思うので、8年目ですかね。ああ、8年目なんですね。はい、きんぴらタイガさんと、こう、コンビを組もうって思ったきっかけっていうのは何ですか？そうですね。僕とタイガが小6の頃からの幼馴染で。ああ、幼馴染なんですね、はい。そうなんですよ。で、僕が小6の頃に、もうタイガのいる小学校に転校してきたんですけど、まあ、そこから小中高と一緒で、うん、で、高校の頃に、そのなんか、学園祭とかでお笑いとかやったりする機会とかってあるじゃないですか。はい、よくありますよね。はい、はい、それで、まあ、そのタイガとあと一人同級生がいて、その子と一緒にトリオで出たんですよ。はい、でその時にあの全校生と、僕なんかちょっと那覇高校って言って結構生徒が1000名以上いる高校なんですけど、その全校生徒の前で綺麗にあのすごいぐらい滑りまして。で、その時に、僕とタイガーとあと一人いたんですけど、そのあと一人が、すごい落ち込んだらしくて、その日の夜に、お家で、ガチ泣きしたらしいんですよ。ああ、なるほど。それで、ちょっとこいつはもう、メンタル向いてないだろうなと思って、タイが誘って、で、まあ、ちょっと、高校の頃、高校生のお笑いの大会に出たりとかもしてたんですけど、その後にまた、1年後ぐらいに、ちょっと、本格的にやらないかって僕から誘わせてもらって、コンビ組んでっていう感じですね。森道さんからタイガさんに誘ったんですね。あ、そうですね。その頃のタイガがその高校卒業して1年間1日2時間のバイトを週にやるっていうすごい究極プータローの生活をしてたので、でまかないは2食分食べてたらしいですね。そこは抜かりなく。なるほど。ああ、なるほど。最近ね、コロナ禍でちょっと大変な時だと思うんですけれども、本業のその、まあ、タイヤ感もいいんですけれども、本業の FEC さんとしての活動って何かありますか、はい、最近の。
構。そうですね。僕個人としてはちょこちょこ CM、沖縄のローカル CM とかに出させてもらったりとかっていうのがあったりもするんですけど。せっかくですから、せっかくですから、はい、どの CM に出てるかも教えていただけますか。リスナーさんは全国にいらっしゃいますし、はい、もちろん沖縄にもいらっしゃいますので、よろしくお願いいたします。はい、沖縄の、ファミリーマートさんだったりとか、ホーメルって言って、この、ソーセージとか、タコライスの、CM があるんですけど、はい、とかですね。で、この、ホーメルの CM の時は、はい、結構2年前ぐらいに撮ったんですけど、その、一応オーディションで受かりまして、で、受かって、この、フィッティングって言って衣装合わせ行くんですけど、その時にその、CM の担当の監督さんに、はい、ちょっとこの CM はちょっとアメリカンなお父さんの役を演じてほしいって、って言われて、で、その、イメージとしてはすごいマッチョでなんかこう、俺についてこいみたいなお父さんみたいな感じですって言われて、で僕のこの見た目的に言うとすごい細くて色白でメガネなんですよ。失礼ですけど、マッチョからするとちょっとかけ離れてますよね。めちゃめちゃ程遠いですよ。で、本番まで1週間なんですけど、一応毎日腕立て伏せしてほしいって言われて、ちょっと効果は出ましたね。なるもんじゃないだろうと思いながら、はい、受けた CM ですね。なるほど。でも良かったですね、はい。それがまたね、こう、形になって放送されて。そうですね。はい。ありがとうございます。もう一人ですね、ちょっと、番組のものが、もう一人話したいっていうものがいるので、ちょっと話を聞いてもらってもいいでしょうか。芸人キラーです。芸人殺しなんですけれども。はい、こんばんは。ベリーズマスクマンでございます。お願いいたします。はい、森光さんに、ちょっとね、聞いていただきたい話があるんですけども。聞いていただきたい話、はい、うん、聞きたいじゃない、はい、ね、ちゃんと聞いてね。ですね、先週ですね、私もですね、ちょっと高速道路をね、車で運転してたんですね。そしたらですね、はいはい、左の後輪のね、タイヤがね、バーストしたんですよね。はい、それで、なぜかなと思って、でそのタイヤをですね、またタイヤの話に戻すの？そう、製造ね、年月日がね、いつだと思います？いや、わからないよね。あのね、見たらびっくり、16年前のタイヤ履いてましたね。それどう思う？それをどう思う？どう思います？そんなタイヤ履いてね、走ってる王子を。それどう思いますかっていうことですか？うん、いやあ、気をつけた方がいいんじゃないですか。ああ、やっぱりそうですよね。やっぱりね、はい、タイヤのね、プロの方にね、お聞きした方がいいかなと思って。すいません。はい、ちょっと、これはタイヤのプロじゃなくても、誰でも、そう思うと思います。ああ、やっぱり。ちょっと、はい、やっぱりじゃないわ。王子失敗。お黙り。そんな話でございます。つい先週の話でございます。はい、結局タイヤの話に引き戻すのやめてもらえない？だってね、ちょうどね、思い出しちゃったもん。はい、大丈夫でした？ちなみに。全然大丈夫でした。で、大丈夫だったわ。うん、大丈夫だった。レッカー車に乗せてもらって快適でした。大丈夫だった話すな、こんな話。え？だいたい大丈夫じゃない時に。どうしてもね、で、森口さんに聞いてほしかったもん。いやいや、お黙り。それでね、感想をね、どうしてもね、聞きたかったから。友達一人もいないですから。普段話せる人いないですね。そうですね。もう各方面からね、白い目で見られてますからね。お引き取りください、ね。それにも耐えてね、私やっておりますので。お引き取りください。すいません、ちょっとマスクもいい、もう時間が。はい、そうだよね。はい、時間ないです。せっかくですので、森光さん、FM ギノワンということで、金曜日の番組の PR なんかお願いできますでしょうか。あ、はい、かしこまりました。はい、僕なんか、きんぴらごぼうですね、金曜日の23時から1時間、24時までの間、FEC のお笑い芸人のね、きんぴらごぼうとして、はい、キンキンピラピラ王様ラジオという、ラジオ番組やっております。いつも、まあ、たわいのない話をしておりますので、まあ、金曜日の夜、ちょっと、晩酌でもしながら聞いていただきたいと思いますので、お願いします。
はい、はい、じゃあの金曜日もまたたまにタイヤの話も出るたまにってタイヤの話ばっかり出るんだからみんな、はいはい、ありがとうございます。じゃあ、あの、はい、今日のゲスト、きんぴらごぼう、はい、森光さんでした。どうもありがとうございます。タイヤの人にしてください、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。またね、タイヤの人。こらこら、やめれキユナ名古屋。はい、ということでタイヤの話はここぐらいにしといてね。はい、はい、ということでテーマに戻ります。悩み、はい、埼玉のゴーです。ゴーです。ジャピャン。テーマの悩み、もちろん妻の故郷沖縄に帰省できないのが一番の悩みです。仕事や沖縄の親戚の方の都合でいろいろ理由はあると思いますが、遊びや沖縄に来ている人、本当に怒りたくなります。観光業界の方々におかれましてもかなり大変と思いますが、飲食店などにかなりの規制をつけて遊びで地方に行く方の規制があまりにも弱すぎるのが悩みです。だって自粛してくださいって言ってるだけですもん。コロナのせいで悩みが増えました。うーん、泣きです、はい、ということで、はい、切実です。そうでございます。はい、はいはいはい、エンディングですね。あら、はい、もうエンディング早いよ、早い。じゃあエンディングです。来週のテーマは、は、ティーチ、デンタル。来週のテーマは、歯です。虫歯、吐いたなど歯のエピソードをお送りください。この番組は沖縄の紅芋丸焼き、誠餅店、陸上海上輸送一貫サポート、東海共和、ザ・カバーズ絶賛発売中、大城バネサの R サプライ、フォークリフト整備、塗装ができる方を絶賛募集中です。名古屋トリプルエイト、名誉総裁賞受賞の首里饅頭、那覇首里中村製菓、高級木材のご用名は名古屋中川名木、個人スポンサーさんです。真っ赤なメルセデスさん、こちらの提供でお送りいたしました。はい、はい、今日もお聞きいただきましてありがとうございます。ありがとうございました。またまた紹介できないメールがありますので、また来週紹介したいと思います。はいはい、ますよ。ツイキャスもたくさんありがとうございました。ありがとうございます。なかなかね、今日は読めなかったですけれども、うん、はい、ありがとうございます。また来週も聞いてね。聞いてからまだいいよ。はい、あと10秒後にお願いします。あの、9出してくれないかな。はい。それで時間の無駄遣いなんだってば。そうだよね。閉店。ガラガラ。はい。はい。ツイキャスたくさんありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。ナッティーナチコさん、はい、ウエストウィンドペーターさん、葛飾のおじさん、はい、おばあからもらったブライブヘッズさん、アーランド系のパパさん、で、犬グロオシラ、セラ、おがちからもしさん、人間魂さん、泉さんの特急サザンさん、シュプリームさん、あとは、あとはカープボーイさんもありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。はい、以上です、はい。まだまだいっぱいあるんですけれど。うん、はい、じゃあ、ね、さよなら。来週も聞いてね。